卵カプセルを使ってネズミの張り子を作ってみました。まずデザインを考えます。カプセルの中に鈴を入れて蓋をしたら和紙を貼り付けていきます。ここでは着物を包んでいた多頭紙を細かく破ったものを使っています。これにでんぷんのりをつけて少しずつ貼っていきます。まずはカプセルの合わせ目のところから。どんどん貼っていきます。全体に貼れたらしっかり押さえます。そして完全に乾かします。乾いたものがこれです。乾いたらここに五円玉を貼っていきます。ボンドをつけて位置を決めたら、その上からまた多頭紙を貼っていきます。五円玉の部分が台になるのでしっかりと押さえます。次は尻尾です。茶色のお花紙を8分の1に裂きます。これを小寄りのように細くしていきます。尻尾の出来上がりです。次に目や鼻を作っておきます。黒い色画用紙をパンチで抜いたものです。楊枝の先にボンドをつけて、この楊枝の先に先ほど抜いた黒い丸をつつけて貼っていきます。ネズミのひげは黒い糸を使います。ひげをピンとさせるために黒い糸に糊をつけて乾かしています。耳はピンクのお花紙を画用紙の内側に貼り付けて作ります。それをボンドで位置を見ながら貼り付けていきます。尻尾を貼っていきます。一番後ろ側から貼ったら、バランスを考えながらくるりと回しながら貼っていきます。最後、尻尾の端は少し浮かしておきましょう。赤い友禅和紙を四角く切ったものを貼ります。その上から金色の色紙を貼ります。そして福とかことぶきなどおめでたい言葉を書きます。
最後に修正液のホワイトで目に光を入れて完成です。一つ一つ表情の違うネズミが出来上がります。裏には名前のハンコなどを押しておきましょう。